はい、こんにちは、山城と申します。さあ今日ね、どこに来とるかというとね、三重県のね、亀山市のね、これね、ちょうど関駅の前ですね。駅前ってね、看板も出てますよね。そうなんです。で、なんでこんなね、基本にね、関の駅前から始めとるかと言いますとね、これはね、ちょっと説明すると相当長くなるくせに、すっげえくだりでない理由でこんなことになってしまいましたもんで、サブチャンネルでそれだけで一本上げときます。まあ、これについてはいろいろと、ブツブツ言いたこともありますんで、語りはしますけど、本編ではカットします。さすがにバカバカしい内容なんで。で、まあ、ちょっとね、関駅前来てるんですけど、今までのところ取れ高がゼロなんですよ。実は撮影自体がいろいろと失敗が繰り返されておりまして、取れてないんで、なんか取っとかないとなということで、まあ、ちょっとね、天気もね、まあまあ雨も当たってませんしね。で、まあせっかく関に来たんやから、じゃあちょっと関駅から、ちょっと、ちらっと関西本線乗って一発動画作ろうかということでございますね。で、関駅って私ちゃんと来たことなかったんですけど、あれなんですね、一応駐車場が、有料駐車場が駅前にあって、1回ね、300円で使えるらしいです。1日1回300円。で、これね、駐車券をね、駅の売店で買うタイプらしいんで、早速ね、この駐車場に止めるんでね、ちょっと買ってみようと思います。ちなみに、もうそこの前が、真ん前が、もう、関の道の駅になってるんで、もう道の駅から直結で行けるんですよね。これは便利ですよね。で、こんな感じで、亀山市の、コミュニティバスもね、走ってますよ、ということでございます。駅前が、どこだこれ。プレスリアム、もっとこっちやな。あ、ここだ。ここで、東口から、こんな感じ。坂下の方まで。結構、距離行ってますね。へぇくつかけとかあっちの方まで走ってるのあるんですね。これは伊勢坂下駅やら、これね、国鉄経由、あ、いろいろあるんですね。まあ、この手のやつの人は多いですよね。ということで、こんないろんな経由地によってね、まあ、基本的にはこっちとこっちに行くけど、それぞれいろんな経由があって、まあ、最終的にこっちに行きますよというような構造になってますよということなんですね。いいですよね。200円で、医療センターの前まで行けるんですね。なるほど。ですから、駅前から、いわゆる、関のこのコミュニティの間行くには、旧関町のあたりを行くなら、全然余裕で、これで行けますよという感じなんでしょうね。で、これが、関の、駅前で、なんか、駐車場の売店で売ってるらしいんで、どこなんだろう。これ、ポストなんや。書状を集めば、昔のあれを模してるんでしょうね。昔はこんなポストだったっていう話、黒かったっていうのは聞いたことありますからね。きっとそれを模して作ったんでしょうね。今も現役のポストなんだろうな。JP って貼ってあるし。神山局なんだ。まあそうやな。ここやったら神山局やな。で、売ってたんですよ。あ、ここで買ったらいいのかな。さあ、ってことでね、買ってきましたけどね、こんな領収書をいただいて、これを、ダッシュボードの上に置いといたら、OK ですよってことです。さっきのね、売店のところで買いました。ただね、ちょっとね、今、その売店の人が教えてくれたんですけど、列車の時間が迫ってるみたいなんで、ちょっと、取り急ぎ、乗ってこうと思います。いや、よかったよかった。無事置いてきましたね。これで、問題なく、駐車場も使いますよということで、結構今聞いたらここね、何せ1時間に1本しか来ませんからね。よいしょ。こんなんだね。15時、14時か59分か。亀山方面か、次方面やから大丈夫やね。時刻表が、あ、こんな運賃箱か。もうすぐ亀山方面の電車が来るってことですね。それでね、教えてください。私は
今回はちょっと柘植の方に行こうと思いますんで、JR なんで、おそらく確か関西本線はあれですよね、中で整理券取ってやるタイプでしたよね、よいしょ。よいしょ。こんな感じでね、渡った先のところで、よいしょ。ってことでね、やってきましたよ、関駅ね。こっち側は全然人いないね。よいしょ。こんな感じでね、もう言うとうちに多分、ね、列車がやってきますけど、よし。いや、空いてる方のがね、やりやすい。構造としては、一応一線する方式になってんだな。まあ、もともと昔は、優等列車が、走っていた、経緯がございますからね。こんな感じで。亀山方面の方が、スーッと、一線するになってますよね。そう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 。まあ、最後まではね、急行春日とかが走ってましたけど、まあ今はね、もう、一般車ばっかし、普通列車ばっかし、こんな感じね。亀山行きとか、伊賀上の行きなんかもね。あ、設定こんな真ん中にもあるんや、伊賀上の行きって。で、こっちは、鴨方面のね、案内、乗ってます。まあ、ザローカル区間ですからね、ここは。お、なんて言ってたら。やってきますよ。これが14時59分ですか。亀山駅ですね。もう亀山は一つ隣の駅ですからね。おお。やっぱし亀山からだと、あ、関からだと亀山の方に乗ってく方が多いみたいですね。まあ一駅ですけどね。いいですね。ザ・のどかな、ね、のどかな、ローカル駅、感満載ですけどね、一応せっかくで、まだちょっと時間も20分ほどありますから、その間に関駅についてね、とこの関宿とかね、この辺りについてね、軽く説明をしてみようと思います。軽くっていうのは私もそこまで詳しくないからなんですけどね。まあ、関駅はね、いわゆる JR 関西本線の駅でございますね。まあ、もともとは旧関町という町だったんですけど、市町村合併でね、今は亀山市に、編入合併されております。まあ、関っていうとね、あっちの岐阜県のね、関なんかもね、有名ですけど、まあ、ここもね、かつては鈴鹿越えのね、鈴鹿峠を越えるね、東海道の関所があったってことでね、まあ、それでそのまま関という名前になってますよ、ということでございますね。で、まあ、この駅ね、うすうすね、お気づきの方もいると思いますけど、とにかく長いんですよね、有効町が。ね、基本的に1両編成、たまに2両編成がやってくるだけのところにしては、めちゃくちゃ長い。ね、ホームの長さもこの先もずーっとありますからね、一応ここに4両で、ね、印はしてありますけど、もうまず来ることはありませんよ、4両編成とかね。なんでこんなに長いかというと、もうこれはやはり関西本線もね、歴史のある、路線でございます。蒸気機関車とかね、走っておった優等列車がね、いろいろと入ってきとったこともあったんで、この辺りはね。で、この駅自体はもう昔からある駅なんで、その時から対応してるんで、これだけの有効庁が取ってあるということなんですね。貨物が走っていたこともあるんじゃないかな、確か。ね、っていうことでございます。で、基本的には、
駅自体は無人駅になってるみたいですけど、売店がねありまして、その売店でね、そのいろんなお土産物とかね、あとちょっとした食事なんかもできるみたいになってるのかな。今ちょっと私あの道の駅の方でね食べてきましたんであれですけど、えっていう風になっております。で、ああいう風にね石駅の、領収書なんかをね、もらえる、いいじゃないですか。で、こっちにはこっちで、あの、月決めの駐車場もあるみたいですね。ね、なんや、全然埋まってないやないかってね、思われるかもしれませんけど、多分これは平日の多分通勤利用のね、方が、利用が、メインなんじゃないかな。だから、ま、さすがに休日はね、利用者がいないんじゃないかなと、勝手に予測してます。あと、あの、機関庫は何なんでしょうね。ちょっと行けるとこまで行って撮ってみようか。あ、で、あ、そう、IC カードね、対応するようになったんですよね。で、あれですね、あの、JR 西日本あるあるのあれですね、あの、乗った時にタッチして、降りる時に、車内で全部タッチを済ませるっていうパターンですね。近鉄とかだと駅に、あの、ピッてタッチするやつが置いてあって、それでね、乗り降りを全部管理するんですけど、基本的に、そう、JR 西日本はね、これで管理してますよね。うん。まあ、これはこれで合理的ですよね。各駅に設置する必要ないんで、ね、これも後からね、あの、全駅にまだ設置しますよってなるとね、管理、維持管理が大変ですけど、もうね、あの、駅の中でできますよってしてしまえば、簡単ですからね。なるほど。合理的やな、というところらへんでございますね。で、この辺りはもう草が、ツタもだいぶ、生い茂っておりますけどね。いやー、のどかでございますよ。うん。あの先は、あれは何なんだろうね。ズームしたらなんか映るかな。何も入ってないか。何もなさそうですね。何回かね、この前は通ってますからね。前からちょっと気にはなってたんですよね。そう。関西本線自体はね、乗るの初めてじゃないですし。ね、地元ですんで、何度も乗ったことはあるわけでございますけど、ね、なかなか石駅で降りるってことはないですからね。今回ね、たまたまですけどね、まあ、席に来ましたんでね、うん、せっかくなんでね、こんな感じでねお届けしようじゃないかってことなんですございますね。で、石駅っていうと、特徴としてはもう一つ地味なことを言うと亀山駅の隣なんですよね。ですので、三重県内で JR 西日本の管轄駅、要は亀山から先があの JR 西日本になってるんで、亀山も JR 西日本 の管理下なんですけど、あの亀山駅っていうのはあれ JR 東海が管理してるんですよね。これなんかあの結構地味に珍しいことで、JR 東海ってあの接続駅、熱海とか、あと何があったっけ、米原とか、あの辺りとかに、いわゆる JR 西日本とか JR 東日本と境界になる駅があるんですけど、基本的にはその駅って他社さんの方やで、熱海やったら JR 東日本が管理してるし、米原だったら JR 西日本が管理してるんですけど、亀山だけは、あとあれ新宮があるか、新宮駅も JR 西日本が管理してますよねっていう感じで、珍しく亀山だけは JR 東海が接続駅のところで管理しておるということなんで、実はその JR 西日本が管理している駅としては三重県で一番東にあるという、相当条件をつけた時の最東端なんですけど、まあ一応そういうような感じで、ですからこの JR このね感じで拝めるところはこの石駅、これが一番端になりますよという形でございますね。うん。あ、しまった。ただあれだ、私チャージしてねえや。確か今全然入ってねえや。IC カード。どうしよう。現金で払っとこうか、IC は。帰りは IC カード使おうかな。で、この、先にね、カブと亀、この先ね、亀山から席に行くとね、カブと告げってあるんですけどね、この辺りはこの辺りでね、十分、これだけでも見どころ、あるよ、ということなんでね。その辺りも見ていこうと思いますけど、あれ面白いのがこの駅はなんだろう、ここに側線みたいになってるのがあるけど、これはどうなんだろう、後
から埋めてここを埋めたのかな。もともとは一面三線だった感じかな。そんな感じにも見えますよね。うん。まあもしかしたら、あの、優等列車の、あの、ね、こんな一線する方式になってますし、昔は優等列車をね、この先もストーンと、この駅舎がなくてね、ストーンと、先で一面三線になっておったりしとったのかな。それとももうもともとこんな構造だったのかな。うん。さすがにちょっとこの辺りわかりませんね。ただ、どちらにしろ、埋めたにしたって相当前から埋めてはいると思いますけどね。うん、車止めのね、位置とかも、ある程度相当年季が入ってますしね。まあまあ、よっぽどなことがないとこっちは使うことなさそうですけどね。いや、でも、結構、石駅って前から通過するときに思ってましたけど、駅に越えてね、花壇が植えてあったりしてね、綺麗なんですよね。ちゃんとね、この辺りも、手入れされてますからね。ね、いい感じじゃないですか。花いっぱい。いいですね。もう、花もいろいろとね、咲く時期でございますからね。いろいろありますよ。まあ私、花の名前全然わからないんであれですけど。ね、綺麗な花に、綺麗な花に、可愛い花に、綺麗な花に。これなんかラベンダーっぽいですけどね。うん。あれ多分、白爪草ってやつじゃないかな。見てる人の方が分かってるよっていうね、話なんですけどね。いやいや、白植物ならね、いくらでも答えれるんですけどね。この辺り、この辺りも綺麗な花咲いてますね。これなんでしょうね。うん。いいですね。うん。花の名前なんてね、分かりませんけどね。花を見てね、癒される心があればいいんですよ。ということでね。おっさん一人が石駅でこんなブラブラ喋ってますけど。あっちの奥にはあっちの奥で、平和ですね。カラスなんかが鳴いてますけど。あの奥に。安全測定なんかもね、ちゃんと置いてありますよね。うん。まあ、いわゆる行き違うことなんてまずないと思いますけどね。でもやっぱし、ちゃんと駅の構造としてああいうのがあるんやなぁと。いうところでございますね。一応調べとこうか。大丈夫大丈夫。伊賀市ですね。ですから、近代移動になりませんからね。ということでね。一応言っときますよ。近海移動してませんよということでね。まあ、もう、こういった移動ね、ことやってる時点で、いや、ダメだっていう意見も最近はありますからね。もう、あれですけどね。さあ、どうかな。これでいいぐらい喋った。結構もういい時間だと思うんだけどな。もうね、言っとるうちに電車来るはずですからね。あ、もう。最速も青になっとるし、あ、鳴り始めましたよ。乗車、これだけちゃんと新しく、そう、IC カードがね、今年の春からですよね。今年の4月ぐらいから確か使えるようになり始めたんですからね。じゃあ、いや、ちょっと、まあ一駅だけですけどね。多分さっきの列車が折り返してきてるんじゃないかな。うん。おお。いいですね。